皆さんおはようございます。成功教です。今日は引き続き、使徒の働きの16章から皆さんと、一緒に学んでいきたいと思います。使徒の働きの、16章、この段階ではパウロは、宣教活動に、励んでいて、パウロと、そのチームは、宣教の、旅に出ていっています。この中で見られるのが聖霊の働きなんですね。6節から読んでいきたいと思います。それから彼らはアジアで、御言葉を語ることを聖霊によって禁じられたので、フィリジア、ガラテアの地方を通っていった。こうしてミシアの近くまで来た時、ビテニアに進もうとしたが、イエスの御霊がそれを許されなかった。そしてミシアを通って、トロアスに下った。その夜、パウロは幻を見て、一人のマケドニア人が立って、マケドリアに渡ってきて私たちを助けてくださいと懇願するのであった。パウロがこの幻を見たとき、私たちは、直ちにマケドニアに渡ることにした。彼らに福音を述べ伝えるために、神が、私たちを召しておられるのだと確信したからである。私たちが毎日のクリスチャン生活をしようとするときに、神様どうかあなたの御心にかなった毎日が送られますように、あなたの御心を成就することができますように、あなたに従うことができますように、あなたのイエス様の心を、そしてまたこの方の福音を伝えることができますように、私たちが光として、そして塩としてこの世で過ごすことができますように、生活することができますようにというふうな、そういうふうな心を持って送る毎日の日常生活の中で、必ずイエス様は聖霊を通して私たちを導いてくださいます。この使徒の働きの16章にも出てくるように、聖霊というのは私たちの毎日の生活の中で非常に活発な活動をなさっている方なんですね。6節にも読みました。パウロたちはアジアで御言葉を語ることを聖霊によって禁じられたとあります。そして7節には、こうしてミシアの近くまで来たが、ベテニアに住もうとしたが、イエスの御霊、すなわち聖霊がそれを許されなかったとあります。というわけで、神様は私たちの生活、毎日の生活の中で必ずこのようにしてリード、導いてくださるわけなんですね。ただ、このリードというものがどういうふうな形で現れるか、それはこの聖書にははっきりしていません。ここで、パウロたち、実は夢を見たのか、それとも本当に神様の声を聞いたのか、また、心の中で、そういうふうな指示を受けたのか、また、心に、平安がなかったのか、また周りの事情を見て、この地域に入っていくことが不可能だったのか、それが書いてないんですね。ただ、現実としてその、あっちこっちに行くことができた、またできなかったのは、これは聖霊の導きだということ。というわけで、私たちもある意味では毎日の生活の中で、この神様の導き、聖霊の声を聞くということに自由が与えられると思うんですね。すなわち、こうでなければ、このような方法でしか聖霊は私たちに語りかけてくださらないということが、定められていないわけなんです。ですから、毎日の生活の中で神様の声を聞く、また聖霊の導きをに従う、これにはある程度自由が与えられているというふうに考えていいのではないでしょうか。現実問題として、私も、そうなんですけれども、これは本当に毎日毎日の生活の中で神様どうか導いてくださいというふうに信じる、この信仰によって歩むことによって、偶然のようなこと、また自分の考えだったかな、自分の気持ちだったかな、また気持ちが落ち着かなかったかな、また平安な気持ちだったかな、そのようなある意味では毎日の平凡な体験を通して
神様は私たちを導いてくださるということを私は体験しています。そういった意味で、私たちはある意味では、これが神様の言葉だというふうに断言することはできないことが多いかもしれませんけれども、後になって振り向いて、またその、神様に従ったその結果を見て、あの時のこの胸騒ぎ、あの時の心の平安、あの時の考え、あの時の状況は神様の手によるものなんだ、神様の声によるものなんだなっていうふうに気づく。それが、ある意味では私たちの信仰の生活の一部ではないでしょうか。言い換えれば、信仰がなければ、すなわち、これが神様なんだな、これが 神様が見えに見えない、声も聞けないけれども、神様がちゃんと導いてくださるんだというふうに信じる。それを神様に信頼する、その心が大切なのではないでしょうか。言い換えれば、偶然だというふうに解釈できることがいっぱいあると思います。特にクリスチャンになってから。そして、それをただ偶然だとして、おしまいにすることも可能なんですけども、その時に、いや、もしかしたらこれは偶然ではなくて、神様がこういうふうに整えてくださった。神様がこういうふうにしてくださったんだというふうに信じる。そして信じることによって、神様、あなたの御手と信じて、これを感謝いたします。これが大切だと思うんですね。神様に感謝をする。神様を認める。偶然のような場面でも、これが神様あなたのものですと信じて神様を認める。それが神様に栄光を期することになると思います。そして実際それが神様の、技であるならば、神様は喜んでもっともっと同じように私たちに、御心を示して私たちを導いてくださいます。そういった意味で信仰というのは、偶然のようなもの、また自分のことかな、自分の考えかな、と思うような時にも神様、あなたの御手と信じてそれを感謝しますというふうなこの態度が大切なのではないでしょうか。ここ、パウロたちは、聖霊に導かれてマケドニアに、入っていきます。そしてそこで、成果を上げることができて、ある意味では振り返ってみて、あ、神様の、導きによってこういうふうに言ったんだなっていうふうに、言ってるんではないでしょうか。また、その中には、この十節にもあるように、パウロは幻を見ました。幻を通して神様が私たちに、また夢を通して私たちに、示してくださることもあります。そういった意味で神様はいろいろな形で私たちと、私たちに話しかけ、声をかけてくださっていると思います。そういった意味で毎日の生活の中で、神様がいつもアクティブで、活動されているんだというふうな、心をして、そして神様にいつも、心の目を向けている。この態度が非常に大切なのではないでしょうか。そして最終的には、これが本当に神様の声なのか、神様の指示なのか、神様の導きなのかは、実際それを行動に移してみて分かる時が多いわけなんですね。そしてそういうふうな、ことを行動に移す時に、一つだけ非常に大切なことがあります。それは、もし私の神様から聞いたようなと思われることは、決して、聖書、神の御言葉に反することがないということを覚えておいてください。すなわち、聖霊の声は決して、神の御言葉に反しません。ですから、もしそういうふうな、ことを考えたら、そういうふうな、思いが浮かんだなら、またそういうふうなことを周りに見たら、それは決して神の導きではないというふうに断言することができると思うんですね。神の導き、すなわち聖霊の言葉は決して書かれてあるこの聖書、神の御言葉に反することはないわけなんですね。それを前提として、聞くこと、また感じること、周りに見ることを神様のもの、神様からの指示だとして、
まず信仰の第一歩を踏み出す。そして初めて、また振り返ってみて初めて、あ、これが本当に神様の導きだったというふうに確信することができることが多いのではないでしょうか。ここではパウロはマケドニアに渡っていった。で、それは神様が彼らに召しておられるというふうに確信したからだというふうにあります。そういうふうに神様の声を聞く神様に指示を受けて確信を持てる時もあります。また持てなくてもそれを信仰で一歩進める。そして初めてそこで確信を持てることがあります。ある意味ではいつも言うようにこの信仰生活、クリスチャンの生活というのはダイナミックな、神様とのダイナミックなこのパートナーシップであるということをここでも見ることができるのではないでしょうか。それではお祈りいたしましょう。天のお父様、この使徒の働きの中で、あなたとそしてあなたの弟子たちとの、交わり、そしてインタラクション、交流を見ることができます。そこからどうか、私たちに学ばせることを、学ばせてください。そして私たちの毎日の生活の中でも、あなたの、ダイナミックな、導きがあることを感謝します。これからもこの新しい1週間、あなたに目を向けます。どうか一歩一歩、導いてください。主イエスキリストの名によってお祈りいたします。アーメン。それではまた来週。